どうも、時刻は11時半です。ということでね、今から干し納豆を作ってみます。これですね、納豆はね。で、これをね、今からここに入れるんですよね。まあ簡単ですよ。初めて作ってみるんですけどね。作れると思うんですよね。今日、ちょっと晴れてるでしょう。だからこれでね、作ってみたいと思う。これ納豆をね、こう入れます。ああ、左で入っちゃうとダメだ。こうやればいいの、本当は。なあ、こう、左利きだったらな。はい、納豆入れました。で、もう一個ぐらい入れようか。ね。干し納豆っていうのはね、買うと結構するでしょう。だったら自分で作っちゃおうということです。作ったことは全くないんですけどね。納豆2つ入れました。3つで50円のやつだからね。こう、入れたよ。で、売ってるのを見ると、キムチとかさ、入ってるのありますよね。唐辛子とかね。ということで、ね、唐辛子をちょっと入れときます。七味ですね、これは。はい。唐辛子入れました。そこにですね、塩。塩入れます。結構入れといた方がいいですね。腐る可能性あるんで。あれ結構辛いですもんね。これぐらい入れるか。ね。で、これで混ぜます。ね。こんな感じで。そう、醤油をやるとちょっと締めっぽくなっちゃうかなと思って、醤油はちょっとね、控えたんですけどね。これをですね、また、これ、俺流なんですけど、これ、お茶のパック、これに入れます。なんか開け方が、あ、こうか。はい。ティッシュみたいな感じで、こう開けるみたいですね。で、これにですね、詰め込んでいきます。いいでしょ、この考え方。干すさ、魚とか干す網あるじゃん。あれだと、目がでかいじゃん。あそこからコバエが入る可能性があるんで、これにしたの。これで好きな量だけ入れてきます。これだったら入らないでしょ、もし。ね。今日晴れてるからさ、チャンスだなと思って。前からちょっと考えてたんですよね、これね。やってみたいと。これ今日と明日干せば、オッケーじゃない？今から。ねえ、まだ午前中だからさ。ちょっと置く場所ない。置いとくか。ティッシュの方にちょっと置いときますね。意外にこれが薄いな。メガネ拭くやつと一緒かな？なんか似てますよね。これ入れにく。あれ、さっきどうやって入れた？俺。あれ？どうやって入れた？さっき。こうやって入れたんだっけ？ご飯かき込むみたいな感じで入れたいですよ。ああ。やば。うわお。うわお。見えない。見えねえか。なあ。動画職人として失格だよね。見えない。見えるようにしないと。隙間から入っていったら困るんで、二重にします。ハエの害を防ぐために。ね。これで、洗濯バサミにこう、洗濯物を干すでしょ。あれの洗濯バサミにこう、やって干しとけば、できると思うんですよね。勝手に俺の想像ですけど。大体、ね、料理もいつも言ってますけど、想像ですからね、俺。想像でできるんじゃないかぐらいの感じでやってますから。大体は。これでちょっとね、ひっくり返して、ここのとこをね、洗濯バサミでやってみたいと思います。この隙間から入ってくるか、ガムテープ貼っとくか。いいか。まあ、とりあえずじゃあこれで干しときますね。で、結果は後でお知らせします。
明日か、明日晴れればいいね。今から干して、明日の午後でも夕方でも。コストコに行ってきたんだけど、そこで買いました。こういうやつ。ライオンコーヒーってやつね。30パックでね、2000円ぐらいしましたね。結構の値段ですよね。フレーバーコーヒーで、2種類あるね。バニラ、マカダミアっていうのと、バニラ、キャラメルっていう。この2種類。ですね。バニラ、マカダミア、ナッツってことですか？想像できないね。バニラキャラメルはわかるけどね。以前ね、旅館のフレバーコーヒー飲みましたけど、あんまりね、美味しいって感じはしなかったんですけどね。あれは、どちらかといえばね、紅茶に入れた方がいいと思うんですよね。ねえ。オレンジとかよくあるもんね。これちょっと飲んでみます。開けてみよう。開けてみます。よし。まあ、アメリカ人はフレーバーとかね、とっくり入れるんだろうな、砂糖は。なあ、入れないとダメぐらいの人種でしょう。こんな感じ。はい。ね、ライオン。MGM みたいな感じですね。ガオーって感じで。今日はじゃあ一個だけにしとこうかね。あ、まあ、これはもうどこも一緒なんですね。輸入って言ってもあれかな？なんか向こうから入れたんじゃなくて、こっち持ってきて、あれなんだな。大体もう、外国でもこれ一緒ですかね。これだけ考えた人すごいですよね、この。ねえ、ドリップのこれを考えた人。すごくない？じゃあちょっとお湯沸かしてみます。すごい香りです。バニラの。こんな感じです。色はね。はい、入れてみました。あれだね。こんな高い位置からさ、入れたりしますよね。夜間がさ、ちょっと、夜間の注ぎ口がすごい細いんですよね、あれね。普通のじゃないんだよな。このもんですかね。せこいんで、これをもう一回煮出して。やってるやついそうだけどね。バニラキャラメルの香りがすごい。それじゃあ、いただきます。うん。ああ、すごいね。飲んでもキャラメルっぽいです。非常に強い。これ牛乳と合わせたら本当にいいんじゃない？美味しいな。これにじゃあ砂糖入れてみよう。ね。はい。ああ、美味しい。牛乳とかね、あればもっといいと思いますね。本当にキャラメルになっちゃう。バニラキャラメル。はい、ありがとうございました。